おはようございます。じゃんくん、トイレですね。はい、おはようございます。ぽんちゃん、ご飯ですね。あ、お水ですね。せーの、はいと。今朝はですね、今7時半、まあ8時近いかになっています。ここから声出しをしてですね、なんだっけな、知恵の輪祭り、というものの、出し物なのか、なんかね、まだ本当に全容がつかめていませんが、15分間歌っていいよという、お許しが出ましたので、これから練習をして、出かけます。3時間前には声を出しとかないとほとんど出ないので、朝早くから歌の練習をしているところです。実際にはもう本当に行ってみないとわからないですね。ということでした。はい。じゃんくん。あ、ポンちゃんもトイレですね。じゃあトイレの掃除をしてから出かけましょう。適当で。はい、こんにちは。たくさんの皆さん、ありがとう。まずは、女性の曲ですが、飛行機雲、荒井由実さんのやつをやってみようと思います。白い坂道が ありがとうございます。何をやろうかなっていうのをここで考えちゃいけないんだけどね。風を集めという曲があって、これがコマーシャルでよく使われている曲なので、皆さんにも馴染みがあるかなと思います。ちょっと待ってね、カッポがあります。はい、ちょっとただ正しいです。さあ、ちょっとみんなが知ってるのもやんなきゃ。往年のヒット曲の中では、ビートルズは多分、皆さんもご存知かと思うんですが、ちょっとこれやばい。はい、すいません。フール・オン・ザ・ヒルという、丘の上のバカというやつですね。こちらをちょっとやってみようかなと思います。できる曲がちょっと渋めばっかりでごめんなさい。
day after day. Around in the hill. ありがとうございました。知恵の輪祭りの、ライブを終えました。今神社の中で夏みかんを食べるところです。はい、黒剣が見事剥きました。すごい硬いのに、はい。